おはようございます。テレビ鈴鹿チャンプルの時間です。宮崎鈴鹿です。今野美里です。うわー、嬉しい。先週に引き続き、はい、本当にありがとうございます。よろしくお願いします。夢のような時間です。いやもうそのスタッフさんたちカメラマンさんもうはうはしてましたよ。もう鈴鹿ちゃんのお母さんの年齢ですから、こんなお綺麗なお母さん、はい、もっと言って本当にもう本当にいやもうびっくりしました。私すごい今日眠れなかったんですけど。本当ですか、はい、いつもねでも寝てるんですよ。10時間ぐらい。10時間もそれ結構長いですね。朝何時頃起きるんですか。あの1回、うん、あの7時とかに起きるんですけど、その後もう1回お昼寝しちゃう。なんですけどそんな私が寝れなくて、はい、寝れない時とかってどうされてますか。あんまりないですね。やっぱ早寝、眠れない時は早寝早起き青魚。ああ、はい、そうです。眠れない時はちょっとやっぱりお酒飲んだりとか、はい、そうですよね。お酒飲みます。飲めない、飲まないんですよ。え、飲めるんです。なんかあんまそんななんかすぐ酔っちゃうとか、なんか大きな失敗したとかまだそこまでできてないです。したいです。失敗一回ぐらいしてみたい。お酒飲んでさせてみたいってみんなテレビの方が思ってると思いますよ。されたことありますか。なんか失敗、ないんですけど、最近あのお酒も飲んでないのに乗り越ししたりとか、うん、反対方向に行っちゃったりとか、萌えポイント時々ありますね、はい、朝とか何飲まれますか。朝はコーヒー飲みます。一緒です。私もコーヒー大好きです。でコーヒーとともにおめざ。おめざって何。おめざ、あ、おめざって死語？え、うんうん、おめざって何ですか？あの、甘いものを食べます。かわいい。食べないあんまり。食べます、食べます。チョコとか大好きです。で、今日はあの、その、 あの、今野美里さんにあのプレゼントを持ってきました。え、何です。あの私が今物販で写真とともに販売しているハーブティーなんですけど、今の季節にぴったりなあのローズヒップ、ビタミン C の爆弾と言われているハーブが入っていて、それだったらあの朝のお目覚とともに飲んでください。見てこの写真すごいもうすいません、飲んでください。ちょっとこれはあのうちの息子に。え、あ、息子さん。あ、すごい。あれです、ちょ飛行機でも使われているハーブティーなので、ぜひあのすごいピンクお似合いだなと思って写真が、うん、できちゃいました。ありがとうございます。朝はハーブティーと調子に乗っていこうですよね、はい、そうですね。そうですよね、はい、でも歌って踊って朝から、ね、実はラジオ体操にもなると思いますが、はい、今日は一緒にやってもらってもいいですか。できるかな。でも失敗したらごめんね。それが怖いです。あの収録以来踊ってないんで。じゃあレアですね。ちょっと頑張ります、はい、じゃあ今日はそんな踊ってみたを皆さんに見てもらいたいと思います、うん、それではどうぞ。
しました。そうですか、はい、なんか気持ちよかったです。なんかもう鈴鹿ちゃんみたいな人に踊っていただいて嬉しいです。私も本当に嬉しいです。練習してくださったんですか。はい、でも楽しかったです。本当もうなんかあの練習ってね、やっぱ皆さんもそう思うかもしれないけど、うん、大変とか苦痛とか思うかもしれないんですけど、体を動かして気持ちよくなったし、うん、何より今野美沙子さんのね可愛い、もう全身から伝わってくるの癒しオーラ。でもどのぐらい練習したんですか。45回ぐらいです。え、そんなに。はい、じゃないと覚えられない。いや、ちょっと私すいません。もうでも私も手がなんかこう間違えちゃった。こうとかスマホでこう見てたんで、みんな公式の方も見てね。ぜひぜひぜひ見てください。今野さんの素敵な笑顔と、あと NG カット集とかそう、いろいろ見てたよ。 NG の連続で今日も本当すいません。なんかちゃんと踊れなくて。公式さんのこちらまで公式さんのリンク見れます。見てください。お願いします。それでは最後に一言お願いします、うん、あでもなんかね、みんな辛いこととか悲しいこといろいろあると思うけど、なんかそんな時もちょっとこう背筋を伸ばして、なんかこう口角上げて、なんか調子に乗っていこうって、なんかそういう思いだとなんとなくこう今日一日頑張れるかなっていう気がしますので。そう思います、うん、みんなも調子に乗っていこう。いこう。それではまたどこかで応援できたら嬉しいです。頑張ってください。はい、頑張ります。朗読会とかもされてるんで、皆さん見に行きましょうね、はい、今日はもう本当貴重な機会をいただいてありがとうございました。ありがとうございました。それでは最後、じゃあ何で締めましょう、はい、あ、調子に乗って行こうで締めましょうか。わかりました。はい、調子に乗って行こう。つまんない。背中のエースです。二人合わせて消すか。かわいいお花食べちゃいたい。なんだこの連中、うちに向かってる。ねえ、どこまで行くの。もうくたくたなんだけど。私よりお姉さんなのにだらしないな。もうすぐもうすぐ。もうすぐってどれくらい。そろそろかな。ねえ、ルナって何歳なの。なんか不思議な人だよね。なんてかここどこ、うん、不器用だしね、うん、それよ。ビデオ学園必殺のフレインボック。暑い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 。あんたたち何者。あなたこそ何者よ。私のことは知らないなんて隠しても無駄よ。魔力を感じるわ。人間じゃないでしょあんたたち。この人は炎の精霊のポメよ。だったら何よ。この子がポメ。
なんか思ってたのと違う。暑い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 、もうどうでもいいからこの炎なんとかして。だらしないな。まあ私の魔法を一瞬で。ふなさん、あなたに憂いってお願いがあります。お願い？そうなんです、この子を置いていくから鍛えてほしいの。ふなさんの好きにしていいから。はあ、何言ってるの。好きにしていいって勝手なことふざけないでよ。なんで私がそんなことするわけ。この子は厄災の子、あのワルプルギス世界を滅ぼした張本人よ。え、それは聞き捨てならないわね。あんた名前はなんて言うの。え、私の名前はサオトメアリスですよ。サオトメアリス、はあ、聞いたことあるわ。世界を崩壊させたってとんでもないことしてくれたわね。私の制裁を受けなさい。ちょっとアリスに何するつもり。これでも食らえ、ポメポメファイヤー。やる気なのね。戦いは好きじゃないけど、どうやらそうするしかないみたいね。炎のゴブレン。何しに来た？勝手にここに来てはいけない。アブラカタブラ、ルカカタブラ。え、何？あ、助けて！覚える！苦しい。よそ者はここへは入れられないわ。ここはどこなの？私のテリトリーにあなたは無断で入ってきた。助けて。ここに来た理由が何が何だかわからない。あなたを傷つけるつもりはないわ。ルナに連れてこられたの？水が引いてる。Thank you.
私たちはその琴の魅力を世界へ伝えるため日々奮闘しているのであった。それじゃあそれじゃあ答えて、寄ってらっしゃい、見てらっしゃい、生きのいいゲーム揃ってますよ。いかがですかお姉さん、やってきませんか。マリカーに UFO キャッチャーにいろいろあります。楽しいですよ。いかがですか。ここで一日働いてるの。そうだったんだ。え、二人は？私たちは、この令和琴姫のプロモーションも兼ねて、なんかちょっと路上ライブするとこ探してて、ここどうですか？ここやらせてくださいよ。ここで、うん、こちらの新マニアさん紹介してもらうっていうのはどうですか？新マニア紹介してくれるの？それだったらここでやってもいいって OK 出そう。じゃあまずはそのためにゲームに勝ってもらわないとね。絶対勝ちますよ、うん、私も負けません。4回勝負、マリオカート湾岸ミッドナイト、太鼓の達人スプラッシュ。小堺さんが1勝するたびに10秒番組で告知ができる。南ニコ七瀬ゆかが1勝するたびに10秒路上ライブができる。そして、シーマニアの公式ツイッターで、令和琴姫の宣伝をしてもらう。ナレーション、音読さん。マリオカート対決！イエーイ！頑張るぞ！絶対負けないぞ！もう本当にね、絶対勝ちますから。私も！はい、じゃあ、こういうの。頑張れ！路上ライブさせてあげたいけど、私は負けられませんのでね。 やりたいですよ。あ、なんか緊張するね。ドキドキしましたね。いいえ、何にしよっかな。じゃあよし、何にするの。じゃあ私はお化け。大好き、テレサ。そう、よしかテレサが好き。かわいい。あ、いい、すごい。あ、よしだ。まあ、絶対勝つけどな。私、ニコちゃんに負けませんから。絶対勝ちますけどね。だからって、ボロ負けだったら、ちょっと、どうしよう。どんちゃん。かわいい。よーし、頑張ります。シーマニア宣伝するぞ。すごい。あ、大変そう。ドンキー、すごい。いけ、いけ、いけ。あー、もう、いけ。スタートダッシュ、弱かった。いけ、いけ。よし。あー、何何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 何
けたのに、ぬかどうですか、どうですか、あれ得意じゃなかったんでしたっけ、あれなんですか、得意ですけど、何か、せっかく悪いこと言ってた、ぬかど待って待って、ゴール手前で抜くって、え、嘘、ほらね、言ったでしょ、もう意地悪言ってるからですよ、戦いさんたら勝ちました、負けました、第1回戦は令和こと姫の勝利、路上ライブされてしまう、やりますよしてくれていいんですけどね、では宣伝もさせてほしい、次は頑張ります、みんなおいでよ、シーマニア、いろんなゲームが楽しめるアミューズメントパーク、シーマニアが東京小岩にでっかくオープン、小岩駅南口、徒歩2分、来てね、あー調子に乗り体操、こんな時だから調子に乗りたいな、どんどん調子に乗っていこう、調子が良くなる、いい調子、こんな時だから調子に乗りたいな、荒波高波乗り越えりゃ調子が良くなる、いい調子、こんな時だから調子に乗りたいな、早寝早起き青魚、調子が良くなる、いい調子、こんな時だから調子に乗りたいな、右手に濡れせんべい、左手にまずい棒、調子が良くなる、いい調子、ララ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 赤字に負けるな、ララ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 大丈夫大丈夫、ララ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 